も取れた勝手に。なんか髪とかしたらヘアピン取れて気まずい。そう、今日は初日でしたね。今日はタコさんぐらい跳ねました。外にやっちゅうさんお疲れ、いちいさん、すこくさん、これ誰、ありがとう。ふぅ、あなたの売りつけられて楽しかった。気まずい。そう、物販の方もね行ったけ、物販の方にもね行って、そう、なんか何買うんですかっつって、北沢とかいいですよって言って。そう、にゃんこさん、くまさん、これでありがとう。そう、全然配信ないかなと思ったけど、ありましたね。見ましたか、どうだった、楽しかった。なんか声やばい。そう、タコさん変な証って感じ。キウイさん、グルザル、ありがとう。あの子気づ…気づいたよ。そう、今日お出迎えもあったよね。亀戸関から赤いだり振ってた。ありがとう、知ってる。大会さん、ありがとう。 MC うまかった、ほんと。気まずいちごは発見したよ。やっほー。どんなかの、ひなさん、ありがとう。これだれ、次はね、広島や…山口、広島山口かな。ね、見てよその写真。これだ、人生だった。まだ人生は続くよ。今日はそう、めっちゃね、声出しみたいなやった。初見です。うおだ、あいさん、そう、あいさん、パパにね、パパ喜んでよ多分。なんで筋になる、確かに。どんな文章送ったんですか、一体。まんまは、そう、なんか前座なのでやっぱ盛り上げんといけないのでね、みんなで暴れました。初見です、ありがとうございます。北沢、今日なんかもうさ、ボサボサだからちょっと悩み、なんかアイロンしよう。今日滅前髪浮いとく日でピエンだった、長いからかな。瀬川さん、ヒロさん、高田一さん、ありがとう。あ、高かった、例のコールはしません。バイトしてたな今日、お疲れ。高田一さん、ありがとう。お疲れ、お疲れ。そう、あ、全然お疲れ様でした、ありがとう。ミックス、あ、いちごうまい、どういうこと。でもちょっとここだけの話、いや、なんか覚えてはいるけど、もし急に飛んだら困るから手に書いてた、見て。でも見なくても行きました。北沢、ひなさん、ありがとう。いちあいさん、みやてぃさん、ひなさん、ありがとう。今日何だい、やすさん、めぐみきさん、ありがとう。初見です、嘘ですね、例のコーラないですから、ありがとう。ひーちゃんがいちごとのツーショット送ってきた。ひーちゃん、私と撮った写真ちょうだいって感じ、送ってもらおう。本当、ミックス、そう、ミックスをね売ったんだよ。みんなも売って、なんて書いてあるの、これは頭文字、タイガーファイヤーサイバーファイバーダイバーバイバーの頭文字書いて、忘れんように。外羽、今日は外羽人間だから、今年はよろしく。明日ね、明日、そうよね、忙しいね先輩方。ジタロウさん、結婚して契約違反なのでできません。そう、明日、あと3期のね、みんなも、みんなというか6人かな、はアイドルスターっていうフェスに出演するので、大変だねって話して、頑張ってねって言ったんよね。なんか私今日全然全然出た、他の3人4人で出たんだけど、この3人が出るから、なんかそう練習しててちょっと気まずかったから、しれっと参加してみたけどちょっと分かんなかった。あったまってた、ちょっと羽、ちょっと羽、天才高野さん、ありがとう。そう、なんか本当は3連ミックスしようと思ったけど、ちょっとガチすぎて気まずいかなと思ってやめた。トーラヒーシゾーはい、あ、明日ひーちゃんの方に行くの、こんばんは、お疲れですよ。地下のミックスをもっと書き、なんかもう本当はまたなんか私が暴れ来る予定だったんだけど、ちょっと緊張しちゃって暴れませんでした。ちょっと羽いいでしょ、タコさんの部屋って感じ。みやひーさん、タコさん、いちごさん、ありがとう。いちごにも会いたい、いちごは次いつ会えるかな。北沢ね、お台場か、お台場、お台場、いや、分かる、最高かよね、 HKT さんの。てか今
今日のさ初恋バタフライめっちゃ聞いてたからなんか嬉しくなっちゃった。やっほー、散歩しに行くの。お疲れー。ミオホント好き。カセ取り状況もうなんかやろうかと思ったけど時間の尺があるけね。こんばんは、マッチさんありがとう。まあもしはやるかもね。でもみんなそうなんか結構声みんながあんまり出してくれない想定であれあれみたいな聞こえないよみたいなのを想定してたんだけどみんな結構最初からたくさんね大きい声出してくれて嬉しかったです。でやる気は出たの？出てないです。なんか寝る歩きもお見送られ会もなんか文字 ないですから私たちに。あれは私たちは関係者席からこうやってコールを打ちながら見てた。あのさまさんありがとう。離婚届あ結婚約届だった。どういうこと？体調悪かったけどそうなんかこの前めっちゃ体調悪くてびっくりしたけどなんかね次の日がちょっと朝早くからレッスンあってレッスン終わったらなんか元気になってた。ではねお題は伊沢くん日が出るからめっちゃ焦ってる。え私も出るんですけどガチ恋構造もいい。そうなんよその話もねなんかどうするみたいになって今日はミックス私が練習するってことで確かにねガチ恋構造も全然あるわ。じゃあ今度次はね山口県でこの4人で前座するの山口県なのでまんまとなんか考えます。そう会いたかった。でもお披露目ぶりのご披露ということでそうおさんありがとう。そう私たちは本当にもう本当に前座って感じです。なんかもうガチ前座です。そう地蔵になるのねしてたね。もう私は一体何をしたのか知っているんですけど修羅場アイさん初戦末だお父さん喜んでると思うよ多分。選抜のこと知ってたの？知ってるよ。そりゃ知ってるよ。なぜならメンバーだからね。結構前から知ってましたよ。私にいつありがとう。出迎えて気づけてくれてるの。ありがとうございます。そう今日出迎えしたんですよ。めっちゃねなんかもうありがとうみたいななんかあそこで声温めたまである自分たちもなんか Welcome とか言ってめっちゃ暴れちゃった。山口前に行く。お山口も来るの？ OK 任せて。どこでもドアで全公演なん持ってないでしょ。そう家長看病してくれた。カズさんハートありがとう。 Thank you 配信見たよ。ただ前座途中で寝てきます。えあれ前座の時点で寝たの？大丈夫？本編は見れたの？幕くらいで、まあでも前座やけしょうがないよ。幕前っていうのは言われてたし、セットがこう見えちゃうからさ。こんばんは、こんばんは、やっほー。そうだよ、ロビーでね。グッズも、なんか本当に優しかった。みんな買って、でも買ってくれる人もいらして嬉しかった。そう、何やる気もお見送られもないので、なんかずっと、2階でずっと見てました。2階でずっとみんなでコール打ちながら普通に楽しみました。てきんねさんありがとう。高畑いちゃいさんありがとう。あの4人が東京に残ってた時そしたこれ何の話したっけよ。何の話したっけ。あいる。ちょっと今からお礼かけね。昨日の見たいた。今日はねメイクしてるのでねスクショできますよ。ゴールデンタワー、あれタワー、やっほー。いつごにあるなら作れるの。発明して、じゃあ発明して私にちょうだい。そうイラさんのね初選抜で面白かった反応みたいなのもあったじゃん。なんか初めて聞いた時の
ガチですかみたいなやつめっちゃ笑いが起きてた。前髪ゆき、そう、見逃し配信もあるのでね、Hulu さん、あのあずみんさんが3ヶ月って言ってさ、いちごなくしたかった、ありがとうございます。なんか写真撮ってください、連れてって。今日のオープニングアクト、そうでも今日はもうね、もうなんか喉が枯れるかと思って。4人だからさ、4人でさ、全部さ歌割とかなくて全部俺だから、めっちゃ、しかもめっちゃ踊っとけ。頑張りました。もちもちきなこめさん、ありがとう。いちごもガチ恋工場するの？するよ。いつも可愛い、ありがとうありがとう。でもね、もちもちきなこです、ね、なんかさん、ありがとう字が書けない、どういう字だっけ、これか、あれこうか。最近なんか字を書かなくすぎて字が書けなくなってきた。合ってるかな字。うん、あ、こうか。やばすぎる、もう書けないですよ。こんばんは。なんか急に前髪なんか綺麗になってる、嫌なんだけど。私なんか本番なんかめっちゃ浮いててなんかキモかった。でも長いからね、だからちょっとぐらい切りますかって感じなんですけど、今日ねちょっと特になりまなかったなーぴさん、あ、そうなの、あの載せ撮った写真、なーぴさんが、そう、なんか宿題とかないかね。見送られる時も上で見てた。そう、見送られる時はでも、あ、見送られる時はでも、あの、もう戻ってってやった時戻ってたけど。リンゴさんピカピカ、ありがとう。え、そう、今日もひなさんと話したの。キャ、今日もひなさん、なんかその終わった後に写真撮るよみたいな会があって、さっきもめっちゃ気まずくピースとかし、なんかしたりとかしながら写真撮ってて、じゃあはい撤収みたいになった時にもひなさんとちょっと目が合っちゃって、あってなったら、写真撮るって言ってくださったまひなさんが、え、嬉しいです、撮りますって言って、まひなさんのスマホで撮ったけど私持ってなくて気まずい、ね、もしまひなさんがメールで送ってくださったら保存しよう、エアドローしてもらおうかな。そうで、まひなさんのあのさ、雨とか涙とかのさ、サビ前のさとこなんだっけ、めっちゃもう歌がうますぎて、そう、その話をして、あそこめっちゃ良かったですって、お美しいですかキャハありがとう、こうマックさん、ありがとう。そう、ほんまにまひなさん大好き。なんかカメコタイムですみたいな時もまひなさんのことこうアップして撮って、しかもわしのさスマホ最新だからめっちゃ画質いいよ、拡大してもびっくりした、良すぎて。高橋大輔さん、ありがとう。しみさらさんとも話したよ、嬉しかった。もうね、しみさらさんの顔を見るだけで安心する、もう大好き大好き。しみさらさんが今日 MC で話してた、あの怒られた4人が誰なのか聞いといてよ、まあ秘密なんだけど。そう、まひなさんと写真撮った。なんか今日字が書けないよ。あー、まあ、こんばんは。もうサラさんの安心感やばいよ。あ、ヒーちゃん、ダンしてたの。ダンさん、ゴールデンのダルもありがとう。あれかな、なんだろ、ちゃんがだとか。そう、めっちゃよかった。ダンさん、ハートありがとう。画質が良すぎて、さんゴールドハートありがとう。そこかサインかけない、あ、かける。今日は2024年の4月28日
沢いちごと、あ、ちゃんがらの方か。そっか、なんか列できとったもんね、2列。いや本当に警察面白いから。もう字が書けないんですけど、私なんかこんなに自分字汚かったっけ。嬉しい。オッケー、ちょっとなんか汚くてごめんなさい、ごめんなさい。チャンガラ物販登場びっくり。え、でもしかもめっちゃタイミング良かったからびっくりしちゃった。タイミング良すぎてなんかおーってなった。もう当てられなかった、ごめんなさい。当てられませんでした。一応リアコーク。そうなの、チャンガラ楽しいよね。じゃん、そうそう、結婚できません。715見れた。お、どうだった、マサヤさん、これだらありがとう。じゃーん、93ゴールド、ゴールデンタワー、わかる、ゴールドタワーかもしんない、ちょっと違った、ごめんなさい、ありがとうございます。ちょっと警察に職質されながら配信見る人はちょっともうびっくらぽんって感じなんですけど。あのね、 X の企画の拡散とかたくさんありがとうございました。拡散たくさんしてくれて嬉しかったです。またあのこれからも頑張るので、よかったら応援してください。あとね、あのねあの、はい、ちょっと何をしたか分かんなくなっちゃった死ぬ死ぬ、急にやばい、急になんか今命の危機に瀕したんだけど、びっくり、あーびっくりした、ごめんなさい、ありがとう。あれよね、オーディション明日までだよね、明日見に行こう。たくさんありがとう、しぶきさんありがとう、ごめん急になんかちょっとなんか命の危機に瀕してて大丈夫、なんかめっちゃ痛いありがとう。え、もうびっくりした今、なんか急になんか確変モードに入った。大丈夫だよ、ありがとう。特質やばいから、明日配信1時からなの、うん、オッケー、1時からか、オッケーオッケー、こんばん、大丈夫ですか、大丈夫ですよ。いやそうなんよ、クルさんやったけ、え、ちょっともうわしが欲しいんだけどもって感じだったね。え、なんかチャンガラ捨ててさ、ランダムだったじゃん、クリアファイルとシールみたいなやつ、どっちも私一回も出なかった全然出なかったよ。結婚しなきゃ、もう全部結婚につながる、泣いてるように見える、なんか違う場所に入った。 X にも書いとく、 OK、 サンテナゴさん、正直ありがとう。明日は1時からね、なるほどね。マークさん、結婚して規約違反なのでできませんよじゃあもう死ぬ、落ち着いて、死なないよ、私は生きている、今日も生きている。なんか今日さない、なんでだろうね、うん、なんか帰り道で爆睡、帰り道じゃない、帰りのあれで爆睡してたからかな。アリマさん、タコとダルマありがとう。え、元気、うんうん、トーノーさん、結婚してかける3、もう契約違反&ちょっと契約規則違反&ちょっとごめんなさいって感じなので、契約違反ということでできませんこんばんは、こんばんは。でも今日は楽しかったです。スリルインしたら残ってた、あ、そうなの、それで送ってくれたの、ありがとう。ともかずさんありがとう。誰もそう、企画あのバズレも終わったのでね、どうかお話しかし結婚告白しません、ぴょんぴょん結婚して、まあちょっと企画的にできません、ごめんなさい。いやほんとおめでしゃれ通らんかった。いやそうなんよ、こっちもびっくりだわ。もう静かに、じゃあ静かにしてるんだね、分かって、絶対静かにしてたよって言ったのに急にもう笑い出したからびっくりですよ。やっほー、俺はあなたの味方だべ、すごい勢いがすごいじゃん、ありがとう。そう今日はね、ここ編み込みで、ここ耳かけみたいな感じで
4人家族おっしゃ楽しんで、え、見たよリア充どういうこと。松さん結婚して契約違反できません。ちょ、今日結婚して多いな、できませんよ。そう元気だよ、そうほんまに死ぬたくさん話したからネタがないよ。あるよ、わしはなんかたくさん話してる人に今日何食べたのとか聞いてる。そう今日編み込んでもらいました。スルーしたのにほんまにマジで前髪にしか見えなかった。金吾くんあらありがとう。なんかね、なんか期間わかんない、なんか別の部分に入った今、なんか無理ですよこんばんは。でもなんか今日全然ちょっとネタバレですよって思ったらごめんなんだけど、会いたかったしたんですけど。 Q さん結婚してありがとう、規約違反できません。なんかリハーサルの時にねちょっと歌詞間違えちゃったりとかして、ちょっとこらって感じでちょっとなんか気まずかったんですけど、その後ね空き時間にみんなで練習してできましたよ。会いたかった。でもなんか前座はなんかそのなんかまあマネージャーさんとかと話してたんだけど、まあ、なんかもう失敗してもまあもうしょうがないし、それはなんかどちらかというと盛り上げる方向性でみたいな感じで、そう今日はやなんかもう頑張ろうみたいな感じだったのよ。そうだけどなんかそうダンスのね先生にちょっとなんかね終わった後にちょっとあれはみたいなのか言われて気まずかった、ごめんなさいなんかすごいなんかごめんなさいってなってピエンでした。でも楽しんだので楽しんだもん勝ちということでエブリデイ休婚エブリデイ休婚一回で止まる。そうもうサイト今日やめ、もうサイト呼びやめて。そう新衣装ね、先輩方新衣装着てたよね。いやこれ言っちゃいけないかな、言っちゃいけないか、じゃやめとこう怖いから。そう盛り上げるのがメインでやってねって言われたけ、そうやっとったんやけど、なんかちょっとなんかみたいな感じで気まずくてごめんなさいみたいなこんばんこんばんは。そうよ、なんかでもなんかそんなにちょっとなんか機嫌が悪そうだった、すごく機嫌が悪かったからなんかああいう感じだったのかもしれないけど、すごいなんかめっちゃきつい言い方されてなんかもえーんってなった4人で全然ありがとう、こちらこそありがとうございます。ドーム漫才が始まりません、漫才は入ってほしい、じゃあみんな入れてくださいそうオープニングアクトというかなんか声出しですね、こうやってヤッホー、よかった、嬉しい、現地で見てくれてよかったって言ってくれるのは嬉しいです。まあでもあくまでねなんか盛り上げ声出しっていうのが目的ってやっぱ言われとったし、なんかそんな言い方する、なんでそんな言い方するのって思って悲しくなっちゃうよね。こんばんは、全然盛り上がってた、やったね、神戸楽しかったよ、ありがとう、全然最高、嬉しいです。なんか全然配信されんかと思ったら配信されてされたみたいでね、そう嬉しかった、会いたかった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 会いたかこんばんは、こんばんは。でもなんかサンキーのこと教えてくれてる先生は今日いなくて、まあサンキーがあれだからいないから別に来る必要がないからなんだけど、そうすぐに泣きようかな、投げよう投げよう。そうマイキューさんがね初の単独センター、今回のリード曲はすごいよね。あやばいやばい、ランキング読まなきゃ。そうだからそれでちょっとピエンピエンって感じ。ランキング読みます。15位キヨシさん、12位もちもちきのこもちさん、13位くまさん、12位みきみきさん、11位トンさん、10位みやてぃさん、9位高松愛鳥園さん、8位いちごさん、7位よしこっくくんさん、6位豊中のひろさん、5位にゃんこさん、4位まくさん、3位もつさん、2位とうのうさん、1位まりもさん、ありがとうございました。うんねえ、ななさんのやつしかも STU のやつだった、ありがとう、こちらこそ。まあでもねすごい楽しかったです、今日の前座とても楽しくねできたので、まあ楽しかったのでなんか全然 OK って思ってます私はありがとう。なので次同じメンバー前座やるのは山口県、
なのでね、そう広島の後か先後かにあるので、またなんか楽しくできたらいいなと思います。今日はありがとう、ブロブイさん、ハレオさん、ありがとう。そう、もう次はね、私は出演しないけど、全部ツアーが愛媛香川かな、違うかな、なのでぜひそちらも見てね。そう、広島の次の日だからちょっと大変だね、なんか日程ぎゅうぎゅうだから先輩方大変そう。おやすみ、おやすみ。なので今日はありがとうございました、皆様。なのでまたね、フールさんのアーカイブ見れるみたいなので、ね、見てください。広島ね、でも広島はちょっと何するかも思うんで分かんないんですよねって感じで、でも楽しかった、今日はありがとうございました。みんなも楽しめましたか、ありがとうございました。また明日お会いしましょう。バイバイ、ありがとうございました。